カウトしてきました。10日じゃあ9日から昨日の夜、今朝まで過ごした宿、すごい楽しかったです。ベッドにカーテンがなくて丸見えだったんですけど、その分みんなと喋る機会がたくさんあって、素敵な出会いがありました。いっぱい。これからちょっとお茶をしてから空港とこことの間にパレスがあるので、モスクがあるので、それを見に行って空港に3時間ぐらい前に着いて、7時発の飛行機を待とうと思います。ホテルの最寄りの駅から地下鉄に乗って、そこからちょっと歩いてバス停に来ました。で、これからプトラモスクに向かおうと思います。乗るバスはこのブルーのバスです。近くの職員に聞いたら3リンギットで行けるということだったんですけど、バスの表を見ると 3.1 で、運転手に聞くと4って言われました。で、この表に行き先と値段全部書いてあったんですけど、ごめんなさい、写真がブレちゃってありません。乗車します。そしてこれが壊れました、ついに。ちなみに時間検索したらモスク見学してると、フライト間に合わさそうだったんで、今回は諦めます。バカ。これがプトラモスクです。見たかったです。今ちょっとモスクは時間がなくて行けなかったので、プトラジャヤセントラルに直接来て、もうここから空港に向かおうと思います。この機会でチケット買いました。KL2 っていう駅を目指します。終点でした。9.4 リンギット。これがチケットです。で、プラットフォームは3番。で、お腹空きすぎてパン食べたいんですけど、ラマダン中のみんなの前であんまり食べないようにせねばと、カバンに隠しながら結局食べましたけど。で、ボックス空いてて座れたんですけど、目の前に座った中国人の女の子たちと話してたら、いろいろと乗り間違えたり、降りたり乗ったり繰り返してました。彼女必ず私に話しかけるとき、シスター、ヘイシスターって言ってくる可愛い子でした。で、空港に着きました。広いです。お店たくさんあってワクワクします。オンラインでチェックインしてたので、チケット発券だけします。で、荷物がちなみに大きい方8キロだったんですけど、2回計量場所あったんですけど、どちらでも何も言われませんでした。ラッキーです。で、チケット発券してもらいました。あとは現金をどこで使うか考えるのみ。これは捨てます。チェックインが済んで荷物も全部クリアにしたので、デパーチャーのゲートに向かいます。歩いて10分かかるっていうのでちょっと早めに行きます。ボーディング6時20分なんですけど、今は5時6分で、うわー、フードコートがある。91から92、あっちだからあっち行くか。ずっと陸路移動だったからすげえ楽しい。で、荷物を X 線に通したので、15リンギットの水のほか、フルーツとアボカドトーストも買いました。空港価格でした。残念すぎる。一回荷物通したから大丈夫かと思ったら、タイで買ったボトルを捨ててこいと。もう一回荷物チェックがあった。高いね。水15リンギットしたのにね。もったいね。しかも窓際って書いてあって喜んでたんですけど、真ん中も真ん中、中央の3列のど真ん中の席でした。ここから隣のおじいちゃんと5時間話し通します。夜の10時着で夜動きたくなかったので、空港内で雑魚寝しようと思ってたんですが、おじいちゃんが危ないからやめな、できないよそれ、おい部屋おいでって言ってくれて、初めは怖っと思ってたんですけど、息子さんの結婚式の写真とか、奥さんの写真とか、お嫁さんの話とかすごいしてくるので、嫌な感じがしなかったので直感を信じました。おじいちゃん耳も遠くてあんまり私の話は聞いてなくて、そこもポイントです。で、空港に到着しました。Wi-Fi はパスポートを読ませて使用できるものがありました。で、ビザは私なぜかアプリケーションフォームを印刷して2部も持ってて、ビザを見せなきゃいけませんでした。
で、エアテルの SIM カウンターもう10時の時点で空いてたんですけど、おじいちゃん急いでて買わずに ATM だけ寄りました。で、タクシー乗り場が一番怖かったんですが、プリペイドタクシーっていうのをおじいちゃんが手配してくれたので、そのまま安心して乗れました。で、ここから夜の10時半だというのに激烈なデリが私の五感を刺激しまくります。で、ホーンが懐かしく感じました。でもインドのホーンはベトナムのよりちょっと鋭く感じました。で、このデリーポリスって書いてある黄色いフェンスがあちこちで道を狭めてて、渋滞の原因になっているようにも感じました。で、3車線なのに5台が横並びで走るっていうカーレース見た後、車とバイクの接触でドライバーが殴り合いしてました。で、渋滞が膨らんでさらにホーンがトゲトゲしくなってましたね。デリーのど真ん中に位置するホテルに到着して、1泊1000ルピーのところらしいんですが、すごい裏路地で、これおじいちゃんいなかったら私全速力で駆け抜けてたと思います。真っ暗でした。で、ホテルにたどり着いてみたら、おじいちゃんとホテルの受付の人が話し合いを始めて、ただならぬ雰囲気になりました。で、2人泊まれないよっていうことなのかと思ったので、私お金払うよって言ったんですけど、そうじゃなかったみたいで、オンラインで支払いは済んでるのに、オーナーがお金を持っていなくなっちゃったらしくて、おじいちゃん曰く、これもよくあるよ、インドじゃっていうことだったので、私、翌日の宿が174ルピーだったので、ちゃんとやってるかどうか確認した方がいいよって念を押されました。で、おじいちゃんが周りのホテルに空きがあるか聞いてくれて、一部屋取ってくれました。ここも1000ルピーです。で、シーツに油染みがあるけど洗ってあるよっていうダブルベッドにおじいちゃんと2人で寝ます。おじいちゃんアゴダにクレーム入れる連絡先がないって困ってました。で、12時夜回ってたんですけど、お腹が空いたのでカレーを食べに出ます。夜のディープな街を歩けたのもおじいちゃんが一緒だったからだったので、貴重な体験です。で、これがスイーツ。で、カレーもベジタブルカレーとダルカレー。で、辛さマイルドにしてもらったんですけど、辛かったです。ご視聴ありがとうございました。